はいどうも、青函溶接職人チャンネルのカジです。あなたのコメントやチャンネル登録、高評価が私のモチベーションです。質問感想何でもいいのでコメントいただければ幸せます。はい、今回は SS1.6mm の板をティグ溶接し、歪みがどのように出るのか、なぜ歪みが発生するのか、どうすれば歪みを直すことができるのかを簡単に解説していきます。青函を仕事としている皆さんは、歪みといえば天敵ではないのでしょうか。この動画は歪みについて理解するための第1回目となります。歪みはかなり奥が深いと思っていますので、まずはじめに理解してほしいことを動画にしました。しかし考え方によっては単純なことだとも言えます。歪みと仲良くするためにこの動画を見て少しでも理解を深めてもらえればと思います。それでは早速いってみよう。はい、今回は歪みの解説第1回目と題しまして、歪みとはどういうものかを理解していきましょう。歪みは入熱によって材料が膨張収縮することにより発生します。風船が膨らんだり縮んだりするイメージでしょうか。ほとんどの物質は熱を持つと膨張し、冷えると収縮します。これが鉄、非鉄金属にも当てはまるので歪みが発生します。あくまでイメージですが、鉄、非鉄金属の常温状態を1とすると、溶接など熱をかけて膨張した時は 1.2 くらいに膨れ、冷めた時は 0.9 くらいになるというイメージです。鉄、非鉄金属は入熱があると冷めた時に元の状態より圧縮されて小さくなる感じですね。これらの事柄を正確に説明するとかなり専門的な話になります。知っていて損はありませんが、イメージだけで十分だと思います。要は熱をかけると膨張し、冷めた時には元の状態より縮んでいると思ってください。これが歪みの原因です。今回は 1.6mm の SS を付き合わせで裏表ティグ溶接してどのように歪むのかを見てみましょう。薄板の方が歪みが出やすく分かりやすいと思い、薄板で検証しています。裏表をティグ溶接します。今回は歪みが出やすいようにあえて拘束せずに溶接をしています。表面を溶接し終わりました。すでに歪んでますね。裏側も溶接します。裏表をティグ溶接しました。まだ熱を持っている状態です。冷めながら徐々に縮んでいきます。
はい、このように歪んでしまいました。厚い板の付き合わせ溶接だとくの字に折れているだけに見えると思いますが、薄板だと溶接線方向にも縮んで曲がっているのがわかりますね。大きなタンクのトップやボトムの板をつないだりした時も同じように歪みます。ただし厚い板だと歪みの取り方は今回とは変わってきます。何が原因で歪んでいるのか、どのように歪んでいるのかは同じだと思ってみてください。なかなかの歪み方ですよね。皆さんならどのようにして歪みを取りますか？今回の場合は薄板なのでないとは思いますが、ビード周辺をガスなどで焼いて歪みを取ろうとすると歪みがひどくなってしまう可能性があります。先ほど縮みによる歪みが出ていると言いましたが、この縮みについて少し解説します。歪みを引っ張っていると表現する時もあります。この図のような形の場合、墨肉をかけるとこのように歪むと思われます。この場合引っ張っているという表現でいいとは思いますが、実際は熱のかかった部分が収縮しています。なのでこの図でも実際は様々な方向に引っ張られています。もっとわかりやすく紙で再現してみます。溶接ビードをマジックの部分として縮みをシワに例えてみるとどうなるでしょう。全く同じようにというわけにはいきませんが、似たような歪みになっていますよね。このシワの部分を伸ばすと元に戻るということになります。さて話を戻します。 1.6 ミリを溶接して出た歪みは溶接による熱で縮んでいるために発生しています。歪みを取るためには単純に縮んでいる場所を伸ばせば元に戻るということです。はい、ではやってみます。伸ばすためにハンマーで叩いていますが、叩いた分薄くなるところをヨモリでカバーしている形です。効率よく叩いて伸ばすために上板に拘束してハンマーで叩いています。叩きすぎて伸びすぎてしまっても歪んでしまうので注意が必要です。私は歪みを取るときに一番最初に歪みの取れにくい部分から歪みを取っています。なのでビードの線上の歪みを取ることを最初に考えます。図のような曲がりは後で簡単に取れるので後回しです。ビードに沿った縮みを伸ばすイメージです。ビードの線上の歪みを叩いて伸ばしてまっすぐになれば熱で縮んだ部分は伸びていると考えていいでしょう。あとはビードの垂直側の板の曲がりが残っているだけなので
これを直していきます。これは板が折れているだけだと考えるので単純にまっすぐにしていきます。私は普段曲がりを見るときなどあまり定規などは使いません。確認では使います。目で見て曲がっていれば曲がっています。そのくらい人間の感覚は正しいと思っています。皆さんも自分の感覚を信じて感覚を研ぎ澄ませていってください。大体の歪みは取れたのではないでしょうか。いくら歪みを取って元に戻すといっても完全に元に戻すのはなかなか難しいものです。紙でさえ完全に元の状態に戻すのは難しいですよね。歪み取りは経験や勘が必要となるので地道に経験を積んでいきましょう。はい、今回の動画のポイントをまとめると、1、歪みとは熱のかかった部分の収縮の力によって発生する。2、歪みは熱で収縮した部分を伸ばすことができればほぼ元に戻る。3、縮みは3次元的にあらゆる方向に縮んでいる。はい、歪みとしての第1回目としては実際に現場で使えるかどうかは別としてこの3つを理解してください。引っ張るというと紐を引っ張るように2点で引っ張っているように感じますが、実際は収縮していて様々な方向に力がかかっていると理解しましょう。ハンマーで叩いて伸ばすことで歪みが取れることが分かったでしょうか。動画どうでしたか。熱がかかるとどのように歪みが出てしまうのか、どうすれば歪みが取れるのか、引っ張りとは収縮しているということなどなかなか難しいとは思いますが、少しでも理解してもらえれば幸いです。冒頭に言いましたが歪みは奥が深いです。しかし逆に単純と捉えることもできます。何回かに分けて歪みに関する動画を上げていこうと思いますので、アップされた時はチェックしてみてください。質問等ありましたらコメントしてください。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。ではご安全に。